アングラパーカーは、ポーランド北東部のバルミア・マズーイ県から、ロシアの飛び地である、カリー・ニングラード州へ流れる河川で、バルト海に注ぐプレゴリア側の支流である。流域は、かつての東プロイセンに相当する。ポーランド北東部の湖水地方、マズーイに発する。ベンゴジェボ付近で、マム類港を出て、北東方向に蛇行しながら流れて、ロシア領内へ入り、北西へ向きを変えて、 カリー・ニングラード州中部のジェルニャホフスクでインストルチ川と合流してプレゴリャ川となる。主な支流にはポーランドを出る直前で合流するゴールドパ川がある。長さは 172km で、うち 120km はロシア領内を流れる。流域面積は3639平方キロメートル。ロシア語名のアングラパはドイツ語名のアンゲラップに由来し、 アンゲラップは、コプルーセンゴの、アンガースと、アピスから来ている。アングラパ川沿いの主要な都市は、合流点のジェルニャホーフスクや、源流付近のベンゴジェボの他に、カリーニングラード州内のオジョウルスクなどがある。マス類の養殖が盛んで、かつて、ベンゴジェボには、ヨーロッパ有数の養殖場があった。オジョウルスク付近には、水力発電所がある。ありがとうございます。